簡単にできる、コストダウン。家づくりは予算オーバーしがちだ。でも妥協はしたくない。妥協しないコストダウン。後悔しないコストダウンはこれ。一つ目、カーテンは 1.5 倍比だ。プロ以外は気づかないだろう。だったら 1.5 倍比だにしよう。二つ目、建具なし。建具をやめてオープンクローゼットにして、どうしても隠したくなったらロールスクリーン。三つ目、シーリングライト。ダウンライトの方が設置費用も交換費用も高くなる。コスパ最強はシーリングライト。ここまでの3つは子供室や寝室で使用。コストダウンの基本はプライベートルームからだ。4つ目、シューズクローク。来客が少ないなら採用せず広めの玄関に。お分かりいただけただろうか。お客さんに見えないところは絶好のコストダウン場所だ。